皆様、はじめまして。藤田真と申します。YouTube の方で時々朗読動画を投稿していたりします。私、この度、こちらの方で自分のラジオ番組のようなものを不定期的にやってみようと思い、投稿いたしました。今回よりおよそ第10回に至るまでは、導入ということで、自己紹介、この場を設けてやりたいことなどをお話しする予定です。至らぬ点は多々あるかと存じますが、何卒よろしくお願いいたします。以上、藤田真でした。またお会いしましょう。